こんにちは。日本語クラブのお時間です。このチャンネルでは簡単な日本語を使ってゆっくりお話しします。今日のお話はリサの日記、日本語の勉強のコツです。私は大学で日本語を勉強しています。でも日本語のクラスだけでは全然足りません。だから自分でも毎日少しずつ勉強しています。私が一番よく使うのはフラッシュカードのアプリです。私は暗記やクイズレットを使っています。スマホでいつでも練習できます。毎日10個の言葉を覚えます。よく使う言葉だけにします。難しい言葉は後で。文法はノートに書いて覚えます。見るだけではすぐに忘れます。書くと頭に残ります。あとは日本語のビデオをよく見ます。このチャンネルのようなゆっくりで優しい日本語が一番いいです。はじめは全部わかりません。でも2回、3回と見るとだんだんわかります。私は好きな文を声に出して読んでいます。これはシャドーイングと言います。声で真似をすると発音が良くなります。日本人のように話す練習になります。はじめはちょっと恥ずかしいですが、だんだん楽しくなります。
他に日記も書いています。毎日簡単な文で自分のことを書きます。今日はアルバイトでした。ラーメンを食べました。などです。わからない言葉は辞書で調べます。時々日本人の友達に見せて直してもらいます。それからこのチャンネルのコメント欄に日本語でコメントを書くのもいいと思います。日本語で返事が来るので、ライティングの練習にもなります。日本語の勉強は毎日続けることが大切です。たくさんやらなくてもいいから、少しでも続けます。このチャンネルのビデオは優しくてわかりやすいです。日本語の練習にとてもいいと思います。一緒に頑張りましょう。今日のお話はリサの日記、日本語の勉強のコツです。私は大学で日本語を勉強しています。でも、日本語のクラスだけでは全然足りません。だから自分でも毎日少しずつ勉強しています。私が一番よく使うのはフラッシュカードのアプリです。私は暗記やクイズレットを使っています。スマホでいつでも練習できます。毎日10個の
言葉を覚えます。よく使う言葉だけにします。難しい言葉は後で。文法はノートに書いて覚えます。見るだけではすぐに忘れます。書くと頭に残ります。あとは日本語のビデオをよく見ます。このチャンネルのようなゆっくりで優しい日本語が一番いいです。はじめは全部わかりません。でも2回、3回と見るとだんだんわかります。私は好きな文を声に出して読んでいます。これはシャドーイングと言います。声で真似をすると発音が良くなります。日本人のように話す練習になります。はじめはちょっと恥ずかしいですが、だんだん楽しくなります。他に日記も書いています。毎日簡単な文で自分のことを書きます。今日はアルバイトでした。ラーメンを食べました。などです。わからない言葉は辞書で調べます。時々日本人の友達に見せて直してもらいます。それからこのチャンネルのコメント欄に日本語でコメントを書くのもいいと思います。日本語で返事が来るので、ライティングの練習にもなります。日本語の勉強は毎日続けることが大切です。た
くさんやらなくてもいいから、少しでも続けます。このチャンネルのビデオは優しくてわかりやすいです。日本語の練習にとてもいいと思います。一緒に頑張りましょう。